よしおです。今回は宿泊先の日光から電車に乗って鬼怒川にある東武ワールドスクウェアを回ります。電車移動が多くなりそうだったので、フリー切符を買いました。遠くに雪をかぶった山が見えます。綺麗ですね。本当は雪景色の日光を見たくて1月に旅行したのですが、この日はまだ雪が降っていませんでした。この1週間後に大雪が降り、僕はなんて運のない男なんだと泣きました。さて、東武ワールドスクウェアに着きました。東武ワールドスクウェアは、世界の建造物や世界遺産を25分の1のスケールで再現した世界建築博物館です。園内にはユネスコの世界文化遺産に登録されている48物件を含め、22の国と地域102点の建造物が精巧に再現されています。行きたいけど行けない憧れの場所を見て妄想を膨らませるのもいいし、昔に行ったことのある建物を見て思い出に浸るのも良いです。本物のスフィンクスのすぐ前にマクドナルドがあって、ハンバーガーを食べながら見られるんですよね。ピラミッドって砂漠の真ん中にあるイメージだったので、それに一番驚きました。ギリシャはいつか行ってみたいところの一つです。哲学や古代民主制、ギリシャ神話などのイメージがありますが、僕の世代の男性は子供の頃に見た正統史聖夜をどうしても思い出してしまいます。世界遺産の一つ一つに自身の思いや思い出があるのですが、それを語り始めるととても長い動画になりそうなので諦めました。この場所に来るのは2度目なのですが、来るたびに海外旅行への思いが募ります。でも今は世界的に物価が高騰してるし、円安でもあるので、しばらく海外旅行は我慢です。旅行をするときは、こういった世界遺産を回るのも楽しいですが、何もない緑豊かな田舎で日常生活に紛れてみるのも興味深いです。ちょっとした文化や価値観の違いに出会った時に脳が驚きで覚醒する感じがします。ヨーロッパはまだ3カ国しか行ったことがないのですが、初めて大聖堂を見た時はこんな美しい建物があるのかとただ弧を開けて呆然と見上げていました。彫られている彫刻の一つ一つに目がいってしまって、あっという間に時間が過ぎて気がついたら空が暗くなっていました。世界遺産を見るときは、その時代の風景を妄想しながら見るのも好きです。周りに高い建物がないところにこの門がそびえ立っていて、戦勝パレードの長い行列をたくさんの人々が両脇に並んで見ていて、きっと脇には露店なども並んだのでしょうね。外に出したテーブルに座ってワインで乾杯などもしてたのでしょう。そんな風景を脳裏に思い浮かべてると、心が時を超えていきます。スペインは私にとって一番思い出深い場所の一つです。スペイン巡礼街道の 800km を1ヶ月かけて歩きました。見渡す限りのブドウ畑や霧に包まれた街、舗装されていない小川が流れる森などはファンタジーの世界のようでした。何より様々な国の様々な人と一緒に歩いて会話して、ゴールにたどり着いた時にみんなで乾杯しました。あんな風に人と出会ってあんな時間を過ごせたのは、今でも夢の中だったんじゃないかと思えます。アジアもまた興味深いです。
宗教だと仏教でも大乗仏教と小乗仏教で宗教建築が全然違いますし、チベット仏教も個性があります。ヒンズー教も地域によって特色があります。また、それら違う宗教が混じり合って存在していることもあります。アジアの古代文明遺跡もとても特徴的な形をしていて、なぜこの形になったのか、宗教的な意味なのか、それとも戦いのための工夫なのかといろいろ考えしまいます。例えば、わざと天井が低くしてある入り口は、必ず頭を下げさせるという説と、人の行動を制限して攻めにくくするという説があります。ここからは日本建築ですね。何度か行ったことがあるところでも、こうやって模型で俯瞰で見ると、違った姿が見えてきます。自分が歩いた通路から見えた風景と、今見ている景色を脳内で重ね合わせてみると、この模型に命が吹き込まれて見えてきます。そういえば、去年初めて宮島の厳島神社に行きました。海の上の神社なので建物が傷んでいる印象があったのですが、想像してたよりは全然綺麗で、神聖さも感じられました。そして、揚げもみじまんじゅうが美味しかった。東武ワールドスクウェアは、だいたい2時間くらいで回れるそうなのですが、僕はゆっくり見学していていたので3時間以上滞在してしまいました。なんだかいろいろと思い出したり考えてしまったりするんですよね。今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。